ということで充電できてなくて絶賛悲しんでおります。なので今は携帯で配信をしてます。日焼け止めを塗りました。今塗っても意味ないか、間違えたな。出かける20分前に塗るんですよ、日焼け止めって。まあいっか。まあ後で上からスプレータイプの日焼け止めを塗ります。こんにちは、おはようございます。で今日はこの時間と多分夜にも配信できるので、昨日プレゼントをいただいたのと、あと17日に出てた分のプレゼントをちょっとまだ紹介してなかったので、そちらを合わせて紹介したいんですけど、そうなので半々に大体で分けて紹介していこうかなと思います。はい、今は日焼け止めを塗っているのですいません。大事。よし。オッケー。あ、そうだ。今日1500日です。気まずこんな感じで配信すんの。すごいなんか何も準備してないけど。今日1500日です、イエイ、やったね。あと今日の10何時、夕方ぐらいから AKB48 が町工場に突撃、お宅で一番の DX は何ですかのナレーションを務めさせていただいております、テレ東さんです。テレビ関西さんでも放送されるみたいな話をこの間ファンの方が言ってたので、多分関西におられる方も見れるんじゃないかなと思いますので、ぜひ聞いてください。ハルピョンの声、あとでツイッターでも宣伝します。よろしくお願いします。ちょっと充電完了したらね、配信こっちでやりたいんですけど、この端末充電ゼロになったらね全く機能しなくてそうなんですよね、本当に困ったちゃん充電1になるのがめっちゃ遅いの、困ったじゃん。これなんだ。あ、これあれか。500日おめあり、都市61号さんありがとう。まだだけど、ハルピョンが今この場でこの配信をやめたら1500日達成しないけどねこっから1週間ぐらい配信しなかったら、1週間じゃないか、チケット10枚あるから2週間配信しなかったら1日目に戻る。福岡も放送されます。あ、本当？結構全国ネットなんだ、嬉しい。富山は入んないんですけど、へっへ
愛知も入る？え、じゃあ全国の皆さん見てください、聞いてください、よろしくお願いします。嬉しい。北海道でも見れますだって。なんで富山は入らないの？ピエン。テレ東系列があるところは見れるらしいです。見てください皆さん。ということで早速紹介をしていこうと思います。ちょっと前髪これで1500日迎えるの気まずいけど、まあいっか。ほう。昨日の夜公演最前でハルピョン見れていい公演でした。イエイ。可愛いので生きていけます。よっしゃ。人生で2回目の B 公演も1巡目最善でマジで運使い果たしたと思う。え、マジやばいっす。ビビった。マジビビった。でもなんか最近ピョンズになりました系のファンの方結構なんか最善に座ってくれること多くて。あ、来た充電。前もお一人最善だったし、他の前も別の時も前も女の子最善、最善あれは2列目、まあでも前いなかったから最善だったし、そう。それな、昨日準優勝めっちゃ後ろにいた。でもその前前にいたよね。そうだから。ちょっと新規ピョンズに優しい郡司さん。マッツさん、1500日おめありがとう。公演中他のメンバーが落としたものを橋本春奈のスマ、あ、拾う橋本春奈のスマートさがかっこよくて好き。私そうなんですよね。なんかね。なんか拾うの楽しいの。なんか雫の時もグレーの制服のあれがなんかボタンがめっちゃ落ちててみんなが頑張っちゃうから。そう、それを拾うのが毎回の楽しみでした。そう、でも最初らへんはなんか別に競りが動いてなかったからそう別にいいやとか思ってたんですけど、でもまあ拾うの楽しい、拾えるなら拾いたいぐらいの気持ちだったんだけど、最近は競りが動くからマジで絶対に見つけたら拾おうと思ってます。 100% 拾おうって気持ち、うん、危ないからね、競りに挟まったりとかしたら競り壊れるし衣装も壊れるし、でも拾うの楽しい。楽しんでる一人で。そういえば初めてのしずくと初めての泥開け最善でした。え、だからあれ抽選やってんのって郡司さんですか、誰がやってらっしゃるのか分かんないけど、新規ピョンズに優しい郡司さん。昨日公演楽しかったです。最善で弟と見れました。え、だよね。絶対なんか絶対さ、絶対兄弟じゃんって思うぐらい顔似ててさ、そう。え、絶対兄弟やんって思いながらレスしてました。夜公演入ってくれてましたよね。
絶対兄弟やんって思って レスしてた。目元めっちゃ似てた。郡司さんはやってない。あ、そうなんだ。タンポポでナーミンが泣いてると聞いてドキッとしました。なんかナーミン鼻水出てたって言ってた、お見送りの時ファンの人に。なんか泣いてたねって言われて、あ、鼻水って言ってた 本当か知らないけどね。ちょっと私もタンポポナーミン見てるか見てないか知らないから分かんないけど、多分その隣でボード持って、あ、そうそうそう、ボード持ってた。双子なんだ、めっちゃ似てるね。目元、口元分かんないからさ、マスクしてるから。そう、なんか似てるって言われないかもしんないかもしんないけど、目元はマジそっくりでした、本当に。しかも2人ともすごいなんか優しい目で見てくれるから そう、ありがとう、楽しんでくれたならよかった。マックミックさん、ハートありがとうございます。そうです、知らないよ、本当は泣いてて、まあ、タンポポいい歌詞だなーって泣いてて、でも強がって鼻水って言ったのかもしれないけど、そう。でもアイドルがそうそう鼻水っていうことないんで、もう私この3配信で5回ぐらい言ってるんですけど そう、そうそう、そんなこと言うことないんで本当だと思いますよ 李さん1500日おめありがとうございます。もう充電いけるか、4%はちょっと怖いな、10%ぐらいがいい。昼の髪型と中盤の衣装のコンビネーションが可愛すぎました。三つ編み、パヤパヤの三つ編みにあれか、ブルーの制服。昨日は女子高生じゃなくて何でしたっけ、天国野郎 JK ギャルでした。夜公演のギャルめっちゃ頭悪そうでしたよね。天国野郎前より JK 感増してた。天国野郎の髪型がめちゃくちゃ可愛くて好きだった。もう毎回ピョンチャンに優勝を祈ってもらえれば最大にいける気がしてきた やば、ウケる。一生優勝祈っとこう、ピョンズ全員、ピョンズ全員準優勝か優勝で 制服着たら普通に JK、 なんかどういこうかなと思ったんですよね。なんかあれ、なんか私はるぴょん23歳なんですけど、え、見えない、そうですよねみたいな、そっち系でいくかめっちゃ迷った。そっち系で行ったらよかったなーって思いながらも、めちゃめちゃ頭悪そうに見えて じゃあ頭いいんですよ。七一が七七十四七三二十一七四二十八天国や、いや、そこまでは基本言えるって、その後ですよね、みんな言えないの。七五三十五とかですよね、そっからは言えないんだよね、七の段言えない人って。七六四十二七七四十九七八五十六七九六十三、それ以降が多分七の段言えない人って、そんな七四二十八ぐらいまでは言えますよね そうだよね、ちょっとやらかしたわ。めっちゃ意味わかんない数式を言えばよかったかな七三二十七、やばいやばいやばい やばいやばい、6増えてる。とか円周率覚える ハータンとキャラかぶり3.141592653535、でもあそこの尺にはまるぐらいしか覚えなくていいから、ハータンは100桁覚えてるけど、1500日
ともゆきさん、ありがとう、おめ、ありがとうございます、ありがとう。ありがとうございます。これタワー、もしかしてこの1500日おめ残ってるってことはタワー扱い、タワーなんだ。わっ、マッツさんとともゆきさん、マッツさん、タワー、タワー、ありがたわ、1500日おめタワー、マッツさん、ありがたわ、そしてともゆきさん、タワー、タワー、ありがたわ、1500日おめでタワー、ともゆきさん、ありがたわ、ありがとう、ありがとうございます。イエーイ、ありがとう。ちょっとそろそろね、携帯の充電がなくなりそうなんで、こっちで配信します。ちょっと一瞬切れますね、少々お待ちください。で一瞬、え、すごくない、見て、1500日で1500人、やば、すごで一瞬切れて、また再開してからプレゼント開封配信します。ちょっと一瞬だけ切れます、待ってて。あ、おかえり。なんかめっちゃやっぱ携帯変わると画角とかもめっちゃ変わるね、光の飛び方とか全然違う。ただいま。ハルピョンのこと好きすぎて最近睡眠時間長い、だっていいことじゃん。いいことじゃん。アシュラさん、1500日おめでたわ、ありがとうございます。せーの、タワー、タワー、ありがタワー、ありが1500日おめでたわ、アシュラさん、ありが1500日おめでたわ、ありがとう、ありがとうございます。嬉しい、嬉しい。ということで開封していきます、いきます。あの本当にダダダダダってとりあえずに詰めてきたから、もしかしたらその昼の部と夜の部の、まあ夜多分できると思うんだけど配信、そこに自分のプレゼントが分かれて入っちゃってますみたいな人ももしかしたらいるかもしれないんですけど、それは許してください、ごめんなさい本当。はい、持って帰りやすいように本当詰めたのですいません、よろしくお願いします。だ、前回のも混ざってます。はい、まず1個目、ピンクのセットアイテムだって。セットアップ的な、まず上、おお、あ、いいね、半袖。そう、長袖のセットアップはね、いっぱい持ってるけど半袖は持ってない。あと、しかもショート丈、嬉しい。かわいい、アースだし、好きなブランド。そしてもう一つ、じゃん、めっちゃピンク。23歳いける？じゃーん、ピンクの、なんて言ったらいいんだろう、ワンピース、かわいい、かわいい、
あと2つセット、なんていうの、セットです、セットアップみたいな感じ。ちょっと頑張ってピンク着るわ頑張ってピンク着るわ、23歳。ありがとう、嬉しい。イエーイ。今着てる色、あーでも今着てる色の方が若干紫っぽい、くすみ紫っぽい色です。かわいい、ありがとうございます。なんか涼しそうな感じ、しかも生地感きます、いっぱいきます。ちょっと待ってね、続いて紹介する商品はこちら、じゃん、長細い、昨日プレゼント買ってきたけどいいラッピングが見つかりませんでした。え、だから言ったじゃん、レジ袋でいいって、マジで本当にレジ袋でいいって。すごい、ネクタイ、ネクタイ JQ シルクラビットイエローだって。パパピョンにってことでいいんですかね、私ネクタイつけれないのでネクタイつけれないので、全くうさぎ柄見える？うさぎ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 、このままじゃちょっと、はい、私ネクタイつけれません、無理です。衣装とかでもねつけたことはあるんですよ、でももうそういうあの本当衣装ってマジで本当に親切で、ちょっとこのまま入れときます、このままパパに渡そう、本当に親切で、もう結んであってそれをこうやってポチってつけるだけとかなんですよ。そうだから結べませんネクタイ、はい無理です。次、あ意外ともうちょっと紹介できたかも、ちょっとまあいいや、じゃーん、わあシマエナガてやん、キャワー、シマエナガてやん、僕シマエナガって書いてある、空飛ぶ豆大福だって、かわいい。そしてマスキングテープとメモ帳、キャワー、付箋か、キャワイイ、シマエナガかわいいですよね。ウサギの次ぐらいに好きな動物かも、鳥界では一番好き、マジかわいい、なんか豆に似てるんですよ、そうこの愛くるしい感じ、空飛ぶ豆大福でしょ、うちの豆大福もラビットジャンプするから一緒だ、シマエナガってこれから呼ぼう、かわいい、ありがとうございます。次、そう北海道の鳥です、多分かわいいでしょ、じゃんじゃじゃん、これかわいいよね、やばい、すごいと思った、なんか結構全部漏れてる私だし、めっちゃ反射してるんですけど
全部漏れてるハルピオン使ってくれてる。優しい。ファンの方が。作ってくれました。ボード？マジすげえ。マジですげえ。かわいい。漏れてる全部。てかツインテールしすぎ。えぐ。かわいい。あ、ここに置いたら女優ライトが。かわいい、本当に。しかもちゃんと富山ツアーとさ、この富山ツアーのスタッフらも入れてくれてんの優しい。ありがとう。飾れるタイプか、これ。飾ろう。どうやって飾る？こうやって飾ったらいいのか。素敵。漏れてる。いいね。マジツインテールしすぎ。ありがとうございます。ちょっと反射しちゃうから、いろいろ見えてない、見えない部分もあるかもだけど、かわいい。ありがとう。今の顔漏れてない。マジやばい。よくない。てかさ、昨日のさ、劇場終わってさ、終わってじゃない、昼公演終わってさ、寝たんですよ。そう、なんか配信したかったんですけど、なんか8月のコンサートのセットリストの話みたいな感じのことしてて、話してて、それはちょっとさすがに配信できねえと思って、そう、それで配信できなかったの。だから寝たの、昨日。本当は配信したかったけど。でもそっからめっちゃ声低くなった、謎に。謎にめっちゃ声低くなった。わかんない。どんな曲が入るとかはわかんないです。全然全く聞いてない。聞こうともしてない。盛り上がればいいやって気持ち。T さん、ハートありがとう。そして今日のラスト2つ。めっちゃビビった。同じ箱が2個並んでて、そう、お、怖いと思って、開いたら、まず1つ目、こちら、じゃじゃーん、白のマジェの靴、大好きマジェスティックレゴンさん、サンダル、マジェサンダル、かわいい。しかも S サイズだから、多分マジェのね、靴はね、この M はちょっと大きいんだよね、S が多分ちょうど。あ、もう一個ベルト緩め、間違えた、締めよう、締めればいい感じ、かわいい。見て 見て、かわいい、いい感じ。まず新品だからね。
もしもし。はい、こちら橋本春奈でございます。はい、お疲れ様です。そうですね、はいはい、わかりました。ありがとうございます。失礼します。かわいい、おしゃれ、ありがとう。はい、電話をいただきました。2つありがとうございます。白サンダルかわいい。そしてもう一つ、同じ箱に、なんとなんと違うサンダルでした。よかった焦った。そう、白だからね、どっちも開けた瞬間にえ怖いと思って、白おっってなったんですけど、違うサンダル、かわいい。こっちも同じ箱だったからめっちゃ焦ったけど、マジェさんのかわいい。これも履きますね。これはあのバンドのところがこっちよりもあれだったから、太いから、ほらいい感じ。かわいい。そう、こっちはフリルでかわいい感じで、こっちはすごい編み編みで大人っぽい感じだから、お洋服に合わせて履き違える。めっちゃかわいくない？ちょっと待って、ちょっとなんかシールついてた。かわいい、ありがとう。両方絶対履く。あ、もしもし、お電話変わりました。はいはい、あ、こちらそうですね、はい。あ、じゃあ明日の午前中で再配達お願いしてもいいですか？はい、よろしくお願いします。失礼します。はい、ということで、かわいいサンダルでした。かわいい、よかった。一緒じゃなくて一緒じゃなくてよかった。でもめっちゃ白サンダル、なんか前回もね、ファンの方に白サンダルいただいて、そう前回はスポさんだったから、そう、また今回も白さん、ありがとう。汚さないように気をつける。そう、私どんどんなんか汚すかもと思って、どんどん周りの持ち物が暗くなるんですよね。怖い怖い汚さないように気をつけて。でも厚底の方が私はありがたくて、なんかこう、これはまだなだらかなヒールタイプじゃないですか。そんなになんて言うんだろう、この差がないつま先とかかとの、まあ、結構割とあるって、まあ、男性からしたらあるかもしれないけど、女性からしたら割となだらかなタイプじゃないこれ。そう、割となだらかなタイプで、こういうのはめっちゃありがたい。私ほんとこう、なんて言うんだろう、チーム B の公演のアンコールの衣装の靴とかマジでもういつも死にそうにながら履いてて、そう、ヒールがやっぱ慣れないんですよね。うん、だからいつも私スポさんが多くなったりとか、こういう厚底とかが多くなったりとかするんですよ。そうなので、厚底めっちゃありがたい、ありがとうございます。ということで、これとか特に全然まあいいや
諦め。まあいいや。ということで昼の部終了。え、わかる。厚底の方がペタンコより歩きやすい。え、めっちゃわかる。なんかさ、クッション性がさ、なんか追加されてるぐらいの気持ちですよね。そうだから私いつも厚底系。なんか身長盛りたいのもあるかもしんないけど、やっぱね歩きやすいんだよね、そっちの方が。なんかなんだろうね、分かってくれて嬉しい。よかった、分かってくれる人がいて。そんな感じ、なんかこういうサンヒールよりこういうヒールで高いみたいな、なんて言うんだろう、まあいいや。うん、頑張る。くしゃみ出そう。出なかったということで、そんな感じでございます。どうしよう、終わろうかな配信。もうちょっと紹介できたね。まあ夜多分すると思うんで、私の気持ちの時間的にはもうちょっとあるんですけど、まあもうちょっとあるけど終わりたいと思います。夜するよって感じの予定なので、また夜見に来てください。よろしくお願いします。そう、今日はナレーションのテレ東さんで AKB48 が町工場に突撃、オタクで一番の DX は何ですかが放送されますので、ぜひ聞いてください。よろしくお願いします。はい、テレ東さん系列入るところは全部入るらしいので、福岡も北海道も大阪も聞けるって情報が入ってますので、ぜひ聞いてください。富山は無理ですが、よろしくお願いします。それではまた、多分夜会いましょう。バイバイ、またね。あ、ランキング読むの忘れた、あぶね、あぶね、あぶね。行きまーす。あ、くしゃみ出そう、待って。出た。1位アシュラーと昨日は見つけてくれてありがとうさん、こちらこそ来てくれてありがとうございました。2位ともゆきさん、ありがとうございます。3位マッツさん、ありがとうございます。そしてアシュラさん、ともゆきさん、マッツさん、この1500日おめでとう、ありがとう。4位ネバーストップアット生誕マスクでピョン、メイドにピョンズと気づかれました。すごっ、そのメイドさん何者、え、もしかしてピョンズメイドな、待って、ピョンズメイドカフェ行ってんの、どういうこと、え、ハルピョン、あれ、5位トシさん、ありがとうございます。6位ギャローさん、ありがとうございます。7位マックミックアットピョンズ6連番最高でしたさん、ありがとうございます。あ、ビラ配りのメイドさんね、ビラ配りのメイドさんね、信じるわ。8位 D さん、ありがとうございます。9位ケイスケさん、ありがとうございます。10位ユータさん、ありがとうございます。11位ユーゴさん、ありがとうございます。12位ニャーコアット、かぶらないことを祈ってた、かぶってなかったよ、よかった。13位やっちんやっとぴょんずさん、ありがとうございます。そして今日は3852人、38位じゃん、ランプさんです、ありがとうございます。ということで、あ、変わった、3938人になった、まあいいや、38だから。ありがとうございました、皆さん。また夜配信もぜひやるんで見に来てください。それではまた夜
ぜひナレーション聞いてください。ありがとう。バイバイ。またね。さよなら。